午前3時ですけれども、台風15号が発生しました。現在南シナ海にありまして、この後も西寄りに進む予想です。この後今日の夜から明日の未明にかけてベトナムに上陸で、その後明後日の午前3時までには熱帯低気圧に変わるというふうに見ています。かなり遠いところを西寄りに進むということもありますので、日本へのこの台風の影響はありません。以上、台風情報をお伝えしました。